サタン星処刑の噂の是非。サタン星自ら指揮を取ったベガパンクの暗殺計画は無事に成功するものの、政府側に甚大な被害をもたらし、それは世界政府が創設以来ずっと歴史の闇にほふり去ってきた空白の役年についての真実の暴露でした。空前絶後の大失態を犯した。特にサタン星は X やブログなどネット上では忌み様や神の騎士に処刑されるという噂が広まっているのを皆さんはご存知でしょうか。でも皆さん、本当にサタン星は処刑されるのか、さすがにそれはミスリードじゃないのか。今回はサタン星が処刑されるという噂について徹底的に切っていきたいと思います。ということで今回はサタン星の処刑の噂について徹底考察したいと思います。なおワンピース第1122話までのネタバレを含みますのでご注意ください。まだ見てない方は必ず動画をここで閉じるよろしくお願いします。それではどうぞ。こちらエッグヘッド。上層部に話がある。ドクターベガパンクが空白の役年を研究している。第1078話で明かされた通り、ベガパンクのサテライト、ヨークの密告に端を発したエッグヘッド事件。皆さんもご存知の通り、政府はですね、当初の目的、ベガパンクの暗殺には成功。しかし政府はこのエッグヘッドの一件で、政府側の唯一得た功績は、ヨークの回収による古代兵器の動力であるマザーフレームを手に入れたことだけです。むしろ損害の方がかなり大きいです。政府にとっての損害について簡単にまとめます。まず一つは戦力の消耗。任務を受けたサイファーポールイージスゼロが出航。しかし五老星はベガパンクの反撃を想定し、自らの出航決定、護衛に対象を木猿を従え、海軍各支部に援軍を要請。配備はもはや戦争の様相を露していた。第1078話のナレーションから分かる通り、政府側は現状動かせるほぼ全てのコマを総動員していることが分かります。しかし蓋を開ければエッグヘッドには当初想定していたベガパンクの戦力以外にも数多くのイレギュラーがありました。まず四皇麦わらの一味とボーニー、そして挙兵海賊団の介入、さらにステューシーの裏切り、バースルミュークマの参戦、パシフィスタの反逆、古代ロボットエメトの暴走、そしてエメトが第1022話で放った切り札ジョイボーイの覇王色。これらの戦力によりですね、大将キザルは特に精神的なダメージを負い、中将クラスもほぼ壊滅。さらにベガパンクが作ったパシフィスタは意見順位の細工により多くが損傷。そして政府直属の CP0 もですね、ルッチはともかく核は戦闘不能な状態と考えられます。セレフムがほぼ無傷とはいえ、間違いなく政府側の戦力は大きく消耗しました。そして2つ目が五老星の情報が海賊たちに渡ったことです。エッグヘッドの戦いで初めて五老星は表舞台に登場。そしてですね、何かしら能力を使って戦ってしまっています。サタン星は牛鬼、マズ星はいつまで、ウォーキリー星は放棄、ナス次郎星が馬骨、ピダ星がサンドアーム。五老星が何かしらの変身能力を持っていること、それが不死身でありダメージが入れないこと、こうした大まかな情報は少なくとも直接戦った麦わらの一味や挙兵海賊団、そしてボニーとリリスにはバレてしまっています。なんだあれは、クモジジイが現れた時の。そして第1109話でルフィとサンジに見られた五芒星の魔法陣についての情報も確実に仲間たちに共有されることになります。あらあら、五老星が落ちてるわ。一体何の能力かしら。ムルン、フフフ。さて任務完了。何より第1107話の描写から、おそらく黒ひげ海賊団には特にサタン星の能力の詳細の特性が知られてしまった。エッグヘッド、麦わらの一味たちを逃してしまったことで、結果的に五老星の情報が海賊側に多く渡ってしまったことは大きな損害です。最後3つ目は最も大きな損害、空白の役年について。ベガパンクが世界配信で暴露したことです。空白の役年といえば世界政府、いえ厳密にはイム様が最も秘匿していた世界の真実です。空白の役年を嗅ぎ回る学者どももしかり、宝目当てにポーネグリフを求める海賊たちもしかり。第1085話で描かれたイム様の口調からも、それを暴くことは当然イム様の怒りに最も触れる行為、そして小原の一件のように例外なく抹殺されています。そんな空白の役年についてベガパンクは科学的根拠をもとに具体的な情報を世界中の人たちに配信して教えてしまった。それが世界が海に沈む真実、古代兵器の存在、かつての世界政府と敵対した高度な文明を持つ王国の存在、原初の海賊であるジョイボーイの存在、そしてワンピースの存在。この情報が世界中に知れ渡ったことで、政府はこれまで築き上げてきた均衡がもはや修復不能レベルに破壊されたことになるんです。それは当然天竜人たちにとっての平和と地位を脅かすことになりますよね。まさにそれこそが世界政府が最も恐れていて最も大きな損害になります。今までも五老星たちは多くの失態を犯しましたが、それは数えればキリがなく、ゴムゴムの実の覚醒を許したり、手配書の D の名前を取り消させるのを阻止できなかったり、結構致命的なミスも犯してきました。そんな五老星たちに何のお咎めもしてこなかったのは、意外とイム様の懐は寛容なのかもしれません。しかし今回のエッグヘッド事件はここまで説明した通り、世界政府の根幹を揺るがすレベルで、今までとは比べ物にならない大失態です。特にサタン星は過去の実験とはいえ、ボニーに年々の実の能力を与え、デボンに触れられてしまったり、
り、今後も余罪が積み重なりそうな失態が続いています。そう捉えた場合、ネットや SNS でも考察されている通り、功罪を考えればサタン星が処刑される可能性は十分にあるんです。いずれにせよ、この翌日に迎える事件の結末は世界に思いもよらぬショックを与えることになる。そして第1078話、世界に与えるショックはルフィたちが脱出後の翌日に来る結末なので、天竜人のトップである五老星の死というのは十分に辻褄が合ってくることになります。そうなった場合、その罪をなすりつけられるのは皆さんもうお分かりですよね。ここまでサタン星が世界政府側にもたらした甚大な損害から処刑される可能性について考察しました。しかし、いかにイム様とはいえ、現在の状況でですね、五老星の一角サタン星を潰す決断を本当に下すのか、まだ少し疑問が残ります。というのも、大失態の被害とサタン星の戦力を失うことを天秤にかけた場合、普通に考えたらサタン星の戦力を失うことはさらなる戦力のですね、減退につながるはずですから。しかし、イム様はどうしてもサタン星を処刑せざる得なくなる理由もあります。そしてここで注目したいのが天竜人たちの性質です。皆さんもご存知の通り、天竜人たちはですね、自分さえ良ければいいというのが根本的な性質。気に入った女性がいれば、恋人や家族がいようが強制的にマリージョアに連れて妻としたりですね、歯向かってきたり、気分を害したりしたら虫けらのように殺す。さらに珍しい種族がいれば、王族であっても関係なく奴隷にしようとします。まさに天上天下唯我独尊、それが天竜人の性質。こう見ると、天竜人たちは言ってしまえばクズみたいな最低な人たちですけども、実はこの性質のおかげで天竜人同士は大きな揉め事を起こさず、互いに争いを起こさないように生きているんです。それは決して友愛的やですね、隣人愛的なといったポジティブな理由ではなく、自分たちだけの幸せで生きているからこそ、お互い不干渉でいられる結果につながります。それは天竜人こそが世界の頂点に君臨する絶対的な地位に裏打ちされた背景があるから。つまり、天竜人にとって多くの場合、争いの火種となる敵意が向くのはまずは奴隷であり、下界の人間。なぜなら、実際天竜人同士で争っている描写は極端に少ないからです。しかし、詳しい方なら、いやいや、ドン・キホーテホーミング星やミョスガルド星はどうなんだとツッコミを入れたくなる。もちろんわかります。しかし、この2人のケースは天竜人たちからもはや同族と思われていない。冒涜だ。天竜人をなんと心得る。裏切り者め。お前は昔からいたんだった。ゴミをかばう奴はそれ以下だ。第763話、そして第1086話で好描写されていた通り、もはや同族たちからは同じ天竜人だと思われていません。そう考えると、これまでも五老星は数多くの失態を犯しましたが、イム様からお咎めがなかったことにもつながります。さらに例を挙げると、下界の人間にことごとく恥をさらされ、天竜人の権威を失墜させてきたチャルロス星も何のお咎めもなくですね、未だ天竜人の地位に居座れることにも辻褄が合います。つまり、天竜人はある種同族が失態を起こしても直接的に敵意を向ける理由にはつながらないんです。それはつまり、自分たちさえ良ければいいという天竜人の性質が同族同士で無用に争い、干渉するのを嫌がる傾向にあるんです。しかし、今回天竜人たちにとってそうは言ってられない状況に陥っている。それがベガパンクの空白の100年についての世界配信。皆さん良ければもう一度ですね、1114話を見直してください。おい海軍、何をしてるんだい。早くこいつを黙らせろ。死刑ではすまんぞ。死体を持て。切り刻んでやる。描写された大半の天竜人は珍しく敵意をあらわに、この時は対ベガパンクへの感情でしたが、現在敵意を向けるべきベガパンクはすでに死亡。この世界配信はベガパンクが死んで終わりではないです。つまり、世界の真実が世界中の人間に明かされてしまったことによって、いよいよですね、世界政府という天竜人の拠り所が崩壊の危機に瀕しているから。先ほど言いましたよね、自分たちさえ良ければいいという性質は世界の頂点に君臨する絶対的な地位に裏打ちされているからだと。つまり、その地位が脅かされてしまうと、天竜人は自分たちが良ければいいという生活を維持できなくなってしまうんです。当然、それを容認する天竜人は誰一人としていません。となると、第1114話で描かれた通り、天竜人は怒り狂う。しかし、諸悪の根源であるベガパンクはもういません。皆さん、そうなると天竜人たちの怒りの矛先はどこに向かうでしょう。どこの世界でもそういった問題に直面した場合、トップの誰かが責任を取らなければならない。現実世界でも国民の不満は必ず失策を行った権力者に向かいます。ベガパンク暗殺の総指揮を取り、かつ世界政府において同じく科学の分野を総括した男、科学防衛部信の肩書きを持つ J ガルシア・サタン星に天竜人の怒りが向かうんです。作中では描写されてませんが、仮に一般の天竜人たちがイム様の存在を知っていた場合、もっと最悪の事態として天竜人の怒りがイム様に向いてしまう可能性もあり、つまりトップが責任を取る必要があるとなった場合、どちらにせよサタン星がやり玉に挙げられる。このことから、天竜人の性質からイム様はサタン星を切り捨てなければならない状況に追い込まれた。
それでは最後にサタン星が処刑される結末は物語の中でどういう影響を及ぼすことになるのか考察します。それはサタン星が処刑される意味にもつながります。まず一つ目は神の騎士団の本当の役割を明かすことにつながります。第1086話フィガー&ガーリング星が登場したことにより同じ天竜人を裁ける神の騎士団という存在が明かされました。しかし現在のところ神の騎士団についてどんな組織が明確ではないです。サタン星の戦力を考えた場合仮に処刑されるとしたらイム様直々に手を下すか同じ五老星が手を下すかもしくは戦闘力が未知数である最高司令官のガーリング星が処刑するかに限られます。神の騎士団が動き出したら戦いはそこからだ。第1083話ドラゴンがこう警戒していたことから神の騎士団こそが天竜人の中でも最上位クラスの戦力である。さらに現時点で神の騎士団とイム様の関係はまだ判明していませんがイム様の五老星以外にも米があるとしたら神の騎士団において他ならないですよね。その根拠としてフィルムレッドや第907話の描写から五老星がフィガーランド家を特別視していた伏線があります。そして2つ目は不死身を殺すという意味につながります。急ごう急ごうどうせあいつら不死身なんだ。第1111話でルフィがドリーとブロギーにこう語っていましたが仮にサタン星が処刑された場合不死身の攻略という前例ができることになります。仮にサタン星が殺された場合真っ先に犯人に仕立て上げられる可能性があるのがやっぱり麦わらの一味になります。しかしルフィたちが犯人に仕立て上げられることで逆にルフィたちが不死身だと思っていた五老星たちにも何かしら倒す糸口があるという情報を与えることになるんです。サタン星が処刑されることで五老星の不死身の謎が解明されることにつながりルフィたちが勝利する。それはジャンプ作品のバトル漫画の王道展開ですよね。という感じで考察してきたんですけども皆さんはどう思いますでしょうか。ぜひともコメント欄に記載してもらえればなと思います。